突然なんだがここで問題だぜ。一体何かしら？日本の初代天皇は？確か神武天皇よね。ですが、二代目天皇は誰でしょう？何よその引っ掛けクイズ。こういう問題って、一番目はわかるんだけど、二番目ってなると難しいわね。一体誰なのかしら？二代天皇は、水平天皇だぜ。一体どんなことをしたのかしら？水平天皇は、初代天皇の、神武天皇の、第三王子で、母は、琴城主の神の娘の、姫たたらい鈴姫の御事だぜ。この時代は、まだ、神話の時代なのね。神武天皇が、崩御して3年後、兄の多義氏耳が、皇位継承のために、水平天皇の、暗殺計画を企てるんだぜ。あらら、水平天皇は、兄の計画を知ってしまい、兄の多義氏耳と、争い、勝利するんだぜ。兄弟仲良くね。水平天皇は、84歳で崩御したと、されており、奈良県橿原市の、塚根山に、眠っているぜ。